リーバーズ JP はね、どうでしょうか。インタビュまだ下がるかもしれないんで。今度ね、勝率 70% でスプレッド0でやってみたんですね。こうですね、ERJP は0時49分ね、43秒ですけど、このようにしました。勝率 70% 以上。から外れることは結構多くありますし、スプレッドゼロですから、その時に出た時のレンジでは最大いいところに打てなければ 100% 一番いいところを打てなければ勝てないってことですね。まあ 10% じゃないです。スプレッドゼロじゃないとね、踏み出しがちょっと出なさすぎて逆に流れちゃうんですね。順張りになっちゃうんですね。はい、G コークですね。ドロビーになっちゃいました。中島さんは頑張ってるからね、まあいろいろトラブルはあるけどね、この会社はね、どこもそうなんだよね。滑ればいいですよ。稼げる人ほど文句言わなくなっちゃうからね。俺に当てにしたってもバグが出たりなってたって使ってる人は言わないとね。はい、勝ちました。